どうも、りんごおじさんです。ではですね、前回の続きやっていきたいと思いますが、前回やったところの振り返りになりますが、前回はですね、スペースキーを押すと、はい、このように剣が触れて、はい、このように左右移動しながら、このようにですね、はい、剣が触れるというところまでをやってきました。で、今回ですね、ここの剣にこう残像をつけていきたいと思います。で、最終的にはリンゴを切るゲームを作っていきたいと思います。はい、ではですね、まず残像が分かりやすいように、この背景ですね、この背景に行って、この背景を、はい、少し色をつけてあげましょう。はい、まあ好きな色でいいんですが、今回は、ちょっと薄めの緑、はい、に設定をしたいと思います。こうですね、はい。で、残像を作るんですが、旗を押して、まず、はい、猫の位置をですね、これ00に1回しておきましょう。00にしておいて、この状態で、残像を作るようにまずしていきます。で、このプラスボタンから描くで、はい、で、ここでですね、こう残像の、コスチュームをですね、作っていくんですが、まあ、これの作り方は、まずですね、この丸、はい、丸のツールを選んで、塗りつぶしは白にしておきましょう。白で、まあ、枠線は一旦このままにしておいて、で、なんとなくこんな感じで円を描きます。はい、で、円を描いて、で、この円を変形していくことで残像にしていくんですが、はい、一旦ですね、これで、ここの変形ツールを押して、はい、ここのポチを、削除します。はい、こうなりますね。で、この状態で、この上側のポチを選んで、左側のハンドルですね、こちらだけを選んで、で、オルトキーを押しながら、こうぐーっと曲げていくと、はい、こちらのハンドルだけ動かすことができると。で、同様に、はい、こちらの下側ですね、こちら側も選んで、オルトキーを押しながらこうやっていくと。そうするとですね、このような三日月型の、はい、形ができるので、これを残像にしていきたいと思います。で、これをですね、この状態で、はい、で、選択をして少し、ぐーっとこう、はい、回してあげます。回してこんな感じですね。こんな感じで、ちょっとさすがに大きいかなと思うので、少し小さくしてあげて、はい、この足元の下ぐらいまで来るように、で、こんな感じの残像にしたいと思います。で、この状態で、振ってあげます。振ってこんな感じかなと。少し、もう少し角度はこの方がいいかな。こんな感じで、はい、ちょうど残像として、まあ、成立するような感じで、もう少し細い方が良さそうなので、もう一度、はい、これをいじってちょっともう少し細くしようかなと思います。こんな感じですね、まあ、こんな感じでいいのかなと思います。はい、この辺りを残像にしようかなと思います。ではですね、この、はい、枠線はもういらないので、消してあげます。消してあげる。はい、こうですね。で、これが残像ということになります。で、もう一つ、これ右クリックで、複製してあげて、もう一つコスチュームを作ります。で、その時にこの消しゴムを使って、はい、で、今、消しゴムの大きさ40で、このままでいいんですけど、この辺りから、シュパッとですね、この円を切ってあげます。こんな感じでシュパッと、はい、切ってあげる。で、このここの部分を全部消してあげて、はい、まあ、こんな形が残りますね。で、これまた変形ツールで、はい、ここはもう消してあげて、少し、はい、こんな感じで薄くしてあげましょう。こんな感じですね。で、これがこっからこう、こんな感じで、このコスチュームの繰り返しをすることで、まあ、残像っぽさを出そうというふうに思います。ではですね、コードに移って、はい、旗が押されたとき、イベントで旗が押されたときは、はい、で、少し薄くした方がいいので、見た目で、
幽霊の効果ですね。幽霊の効果を 30% にすると、はい、いうふうにしておいて、まずは隠しておくと。で、隠しておいて、スペースキーが押されたときに、はい、0.1 秒待って、コスチュームを、まずは1にして表示をします。はい、そして、一瞬待ちます。0.1 秒待って、はい、でコスチュームを2にする。コスチュームを2にする。そして、ほんの一瞬だけですね。待って、ここはもう 0.01 秒とかにしておきましょう。で、見た目で隠すというふうにしておきましょう。そうすると、旗を押して、スペースキーを押すと、シュッと。こんな感じですね。こうですね。シュッ。シュッ。はい。シュッ。はい。こんな感じで、まあ、残像が出ると。いうような形になるのかなというふうに思います。で、この切り下ろした時はいいんですけど、切り上げた時は少し残像の形変えたいので、はい、もう一度コスチュームに行ってですね、はい、このコスチューム1を右クリックで複製して、で ここに持ってきましょう。コスチューム3にして、でこれを、はい、ぐーっとですね選択して、回転して、これを表示にまずしてあげましょう。で、このように次は上の方にこんな感じで持ってくるんですね。そして、実際にちょっと旗を振ってみますが、先ほどのコードは一回邪魔なので切っておきましょう。はい、切っておいて、シュッ、まあちょうどこのぐらいでいいんじゃないかなと思うので、はい。で、このぐらいでいいかなと思ったら、コスチュームに戻って、これまた右クリックで複製します。で4を作って、で、また消しゴムツールを使って、上を少し残してですね、はい、下の方を消して消していってあげる、消して、はい、で、変形ツールで、はい、こんな感じですね。こっちはいらないので消して、ちょっと薄くしてあげて、はい、これもいらないかな、はい、こんな感じでどうでしょうか。で、3と4、これですね、これを繰り返すことで、残像っぽくにしていきたいと思います。ではコードに戻って、で、上から下に、切り下げるのは、これが状態1というふうに言っていて、下から上の時が状態2になるので、はい、制御でもし何々ならでなければというのを作ってですね、これさっき作ったのをここに入れてあげます。はい、でもし演算で、先ほど作った状態が、はい、1ならば、はい、切り下ろしの残像にして、でなければ、つまりですね、状態が2の時は、切り上げの、はい、残像になるので、これ右クリックで複製して、ここにパポッと入れてあげます。で、ここがコスチューム3、ここが4というふうになります。で、これで、こちらもまた組み合わせといて、はい、旗を押して、剣を切り下げる、切り上げる、切り下げる、切り上げる。はい、こんな感じですね。で、あとはですね、これ、猫が動いたときに、はい、この、残像も動かなきゃいけないので、このスペースが押された時にここにですね、猫に行くっていうのを入れなきゃいけないですね。何々に行くで、ここが猫に行くですね。はい、で、向きも、はい、何々どに向けるというのを入れて、ここが、はい、調べるとこれですね、猫の向きどに向けると、はい、いうふうにしておくと、はい、このようにこっち側でもこっち側でも切れると、はい、いうことになります。これでですね、残像が作れるようになったので、最後に、まあ、リンゴを落としていって、それを切れるようにしていきたいと思います。ではプラスからスプライトを選ぶで、はい、でこのアップル、これを選びましょう。で、
このアップルのこのコスチュームなんですけど、このコスチュームでこのリンゴとあと切れたリンゴっていうのを作っておきたいと思うので、これ右クリックで複製します。で、切れたリンゴをどうやって作るかというと、これも、はい、この消しゴムツールを使うんですけど、消しゴムの大きさをぐーっと小さくして、まあ、10ぐらいにしておいてですね、これをですね斜めにスパッと切ってあげます。で、切ってあげて、で、はい、それぞれ選んで、これちょっと塊になっちゃってるので、これで塊をほぐしていきます。上の方だけを選択して、こうですかね、はい、で、ぐーっとこう斜めにしていく。で、下の方も選択してぐーっと斜めにする。はい、これで、切れた感じが出せるかなと思います。はい、ではコードで、まずはですね、上から、リンゴがどんどん落ちてくるコードを書いていきたいと思いますので、イベントで、はい、旗が押された時にですね、はい、見た目でコスチュームを、はい、アップルにするというふうにします。で、大きさは少し小さめにしておきたいので、60% にしておいて、で、オリジナルは隠しておきます。今回クローンを作るので、オリジナルは隠します。で、今回ゲームとしては50個のリンゴを落としていくゲームにしたいので、この50回繰り返すで1秒ごとに、はい、クローン、自分自身のクローンを作るというふうにします。で、クローンされた時に、はい、X 座標を X 座標を何々にするで、ここがですね、 X 座標はこの左右どっからか落ちてくるっていう風にしたいので、演算でマイナス200から200までの乱数という風にして、 Y 座標は180、一番上なので180にしておきましょう。はい、そして見た目で表示をするという風にして、で、ここから上から落としていくコードを書くんですけど、制御で何々まで繰り返すというのをここに入れて、で、ずっと下に落ちていくっていうことは、まあ、Y 座標が変化していくっていうことなので、 Y 座標が、はい、マイナス10ずつ変えると、はい、いうふうにしてください。はい、そうすると上から、どんどんですね降ってくるんですけど、何まで繰り返すかというと、この、はい、リンゴがですね、これちょっと今見えづらいですが、リンゴコスチュームこっちにしておきましょう。はい、で、リンゴがこう上からこう落ちてきて、ここまで落ちてきたら、消えるようにしたいので、はい、ここが演算でこの不等号を使って Y 座標が、はい、マイナス170より小さくなったら、もうこのクローンを削除してあげると、はい、いうふうにしたいと思います。こうですね。はい、そうすると旗を押すと、はい、このようにですね、どんどんいろんな場所からリンゴが落ちてくると、はい、いうところまでが作れるということになります。はい、ではここからですね、猫がこのリンゴを切れるようにしていきたいんですけど、まず猫は今これ中心にいるので、猫のですね、コードに移動して、動きで最初に X 座標を、まあ、0もう真ん中ですね。で、 Y 座標をマイナス120にするようにしましょう。はい、そうすると旗を押すと、ここで、はい、このようにシュッシュッとこんな感じで切ることができるということになります。こうですね、こんな感じですね。はい、ではどのようになったら切れるかっていうところのコードなんですけど、今回はこの剣に当たったらっていうふうにしてしまうと、例えばこの、上にこう剣を持ってきているときに、ここにですねリンゴが落ちてくると切れてしまうっていうことになるので、まあ、これちょっと微妙だなというふうに思うので、この今回はこの残像、これ今スプライト1ってなってますが、これ名前残像に変えて、はい、この残像にリンゴが触れたら、リンゴが切れるというふうに、コードを書いていきたいと思います。ですので、このリンゴのコードに移動してですね、はい、で、ここの下に制御で、もし何々ならというのをここにカポッと入れてあげます。はい、で、もし、調べるで
何々に触れたなら、これが残像ですねに触れたなら、見た目で、コスチュームをアップル にして、で、制御の中にあるこのクローンを削除する、まあ、これで切れるんですけど、ちょっと切れる時の演出を少し入れたいので、この間にですね、イベント制御ですね、制御でアップル2にして一瞬待ちましょう。 0.1 にしましょうかね。 0.1 秒待って、で、少し明るさを、明るくして、色の効果をというところで、ここが明るさの効果を50にして、でまた、はい、0.1 秒待って、はい、このクローンを削除する、まあ、そういう風にすると、まあ、演出的にいい感じになると思います。ちょっとやってみましょう。旗を押します。はい、落ちていきます。シュッ、こうですね。こんな感じで、なかなか難しいんですが、こんな感じで、はい、いい感じで切れるかなと思います。こうですね、はい、こんな感じですね。はい、では、まあ、最後にですね、切った数と、残りの数ですねを計測していけるようにしたいので、はい、リンゴの一番上の旗が押されたところのところにですね、変数を一つ作って、残りという変数を作りましょう。で、残りを一番最初は残りを50、リンゴの数ですね、50にしておいて、で、クローンされるたびに、はい、残りは減っていくので、残りを何々ずつ変える、クローンされた時のところにですね、残りを、はい、マイナス1ずつ変えるというふうにして、でここですね、ここが、はい、リンゴが切ったっていうことになりますので、はい、変数で、切った数、はい、というふうに変数を作っておいて、残像に触れたならリンゴが切れて、この、クローンを削除するの手前にですね、はい、切った数を1ずつ変えるというふうにしましょう。で、切った数は一番最初は0にしておかなきゃいけないので、切った数を0にすると、はい、いうふうにしましょう。こうですね。で、いらない変数は、状態と猫の向きはもういらないので、消しておいて、これ置く場所を決めて、はい、で旗を押します。で、こうですね、はい、はい、こんな感じで、はい、どんどん切っていくことができると、はい、こんな感じですね。はい、というふうに、まあ、ゲームができるということになります。まあ、あとはですね、まあ、効果音入れたり、まあ、BGM 入れたりと、あとはですね、このリンゴの切れるパターンみたいなのをこれ変えてあげ、いろいろ作ってあげると、まあ、それはそれでいいかなというふうに思います。はい、ではですね、今回の解説は以上となります。これからもですね、まあ、いろいろなゲームの作り方の、解説していきたいと思いますので、ぜひチャンネル登録の方よろしくお願いします。また、まあ、今回の動画役に立ったよという人はグッドボタン、高評価いただけると励みになります。ではまた。